いいボール、ワンストライク。ショート、ピッチャーゴロ、宮里よく取りました。スリーアウト。ここはツーアウトからランナー出しましたが、宮里が抑えました。4回の表終了、2対0と東光学園が2点リードしています。さあ、これから攻撃に移ります。三塁側の浦添商業です。そのアルプスの様子です。松田さん。はい、チャンスでは大きな遊泳の音が聞こえてくる三塁側浦添商業のアルプスです。80人近いアルプスの野球部員をまとめるのが知念大輔さんです。応援団の中で1人だけ傘をかぶって応援しています。この傘は沖縄大会の準決勝で破った前原高校の応援団長から託されました。絶対甲子園に行って優勝してこいよと声をかけられました。知念さんは甲子園でも沖縄出身の多くの人から声をかけられているアルプス全体を盛り上げていきたいと大きな声援を送ります。縛りをこの横断幕も見えますが、ノーシードから勝ち上がって、出てくればやはり力があります。愛工大名電に勝って勢いに乗りました浦添商業です。4番の小屋から攻撃が始まります。坂口さんもこのところの沖縄のこのレベルの高さ、目を見張るものがありますよね。そうですよね。ピッチャーも非常にいいピッチが出てきますし、バッティング、そして1番から9番までその機動力ですね、足の速い選手が揃っている、そういうイメージがありますよね。